僕、アンパンマン。こんにちは。ミーピアコです、こんにちは。アンパンマンモノマネの練習をしました。僕、アンパンマン。違うな。まあまあ。ですね。今日は、そうですね。これ携帯の方がうるさいんで、はい、携帯静かにしました。OK。なんだっけ、そう、ゆりちゃんモーターさんって方がね、ふわっち。ふわっちっていうアプリご存知ですか？ふわっちっていうアプリをやっていて、こういうアプリなんですけど、あ、全然映んないじゃん、ほら。あのね、ライブ配信ばっかりの、まあ、いろんな人出てるなーっていうね。ライブ配信、まあすげえ顔出てきたな。やってるようなアプリなんですけど、これね、結構ね、完全に雑談のみでやってるんですよね。それ面白いなーと思って、ちょっと新しいものを見るって意味でも、で、それにね、知ってる人が出てるっていう、知ってる人がやってるって意味でも、ちょっと楽しくて、ちょっと最近見てます。それに影響されてかされずか、ライブします。今日は、基本的には、この、ボディをね、切り出していこうってことなんですよ。で、この、動画、ライブの動画、アーカイブをダウンロードして、で、ちょこちょこっと編集したら、ボディ切り出しの動画になるのではないかと。この音声を切ってですね、多分ね、消して、多分やるのかな。で、まず必要なのが、世界のマッキー。てれれってれー。これで線引いてきます。で、ここに、できれば、いっぱいチャットのコメントが欲しいんですよ。チャットっていうのかな、このコメント。コメント欄。ここにね、欲しいんですよ。そうしたらね、なんかね、楽しげに見えたんですよ。ゆりちゃんモータスさんのやつ。だから、あ、ナイマン王さん、こんばんは。こんばんは。これからお仕事ですか？ちょっと冬寒いっすよね。でもあれかな、完全防備したら逆に全然 OK なのかな。どうなんでしょうね。夜のお仕事大変ですよね。僕は夜のお仕事ではないですが、夜もこんなことをしております。はい、ボディ切り出しのもう一つのアイテム、老眼鏡。違う違う違う。なんつんだっけ？ワークグラス。なんつうの？要はメガネです。メガネ。あ、お仕事終わってボディの塗装をしてました。はい、私、もうお仕事を一応一通り、まあ終わりかな。終わって、ボディの切り出しをしようとしております。やっぱり冬はこもって、ボディですよね、やっぱね。大魔王さん、何気に、どぎついボディ作ってますよね、今ね。なんだっけ、モンスターがいたんだっけな、あそこに。ね、どぎついやつやってるなぁと思って、見ておりましたとさ。で、今回僕が挑戦しようとしているボディカットは、後で映像にするときに、こうやってやって、で、パンって言うとこれがポンって落っこちるやつ。だから丸々一周つなげてきて、で、ボンってなるやつを、やろうとしてるんです。してるんですよー。ですよー。
ってことなんですけど、これ多分ね、根気が、大事だと思うんです。そして背景度は、この前の部分の、切る部分が、ちょっと難しい。難しいけども、頑張って線を引いて、間違えないように切っていきましょうってことです。ピコさん、こんばんは、こんばんはです。先日ですね、本日なのかな、あるですね、問題の動画をアップしましてですね、若干反響をいただいておる次第でござりまする。まあ、基本的にね、日本人としてはやっぱ物を大事にしようよっていうところは私も理解しております。理解しておりますが、どうしてもね、動画を作る部分では、やっぱりなんか世の中で言いますよね。どんどんエスカレートするって。エスカレートしますね。なかなかね、編集している段階では、まあまあまあ、へへーなんて笑いながら、あの時ね、なんて笑いながら編集してるんですけど、出来上がり、アップし、お家に帰り、一晩寝て、一昼寝て、見てみたら、ちょっとこれあれかなーって、夫婦で見て笑ってました。そうなんです。そういう風に見てもらいたいんです。例えば、あの編集、ちょっと悪意ある編集なんですよね。ちょっと悪意ある編集で、みたいな。往年のドッキリカメラみたいね。ドッキリドキドキみたいな。そういうのをイメージして、ちょっと編集したりしたんで、そういう風に見てもらいたい。そういう風に見てもらいたいとこあるんですよ。ですよね。僕、ですよさん、フォローしてます。だから、いちいちですよって言っちゃうとこあります。ですよさん、嫌いじゃないんです。むしろ、ちょっと好きなんです。翔さん、こんばんは。ありがとうございます。ご覧いただきありがとうございます。あ、なんだろう、これ。これを、ちょっと今、コメント欄のとこ右にハートがあるんで、ハートを押してみます。ハートを押すとどうなるんだろう。あ、画面上にハートがね、ピロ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 ーンって流れるんだ。クラッカー、クラッカー、クラッカー。なるほどね。これお金かかんないだろうな。お金かかってたら大失敗の負けなんですけども。そうなんです。ジャンプの動画ね、ちょっとね、ジャンプじゃないんですよ。ジャンプ台にドカーンと突っ込んでみましょうよっていう動画なんでね。ジャンプ台を使ったチキンレース。チキンレースですね。そう。夫婦で見て笑ってました。もうね、その反応は一番。何しろありがとうございます。それなんですよ。それを狙ってるんで、またバカなことやってるな程度に見てやってください。お願いします。すごいシリアスに見ると、すごいひどい動画なんでね。基本的には子供に見せられないとかね。おもちゃをそういうふうに扱っちゃうんじゃないかとか。そういうことになっちゃうんで。真面目には見ないでください。まあ多分、ね、半分以上の方はそういうふうに見ていただいてるんじゃないかなとは思うんですよ。ただし、例えばバーンの件に関して一回動画上げると、必ずね、バットを押してくださる方いらっしゃるんですよ。
なので、私にも一人前にアンチがついたのかもしれません。まあ、アンチもつかなきゃね、なんつうのって感じですよ。アンチついたら立派なもんすよ。なんちゃって、そんな強がり言ってみたりして。竹市場。そうですね、竹市場乗りですね。そうなんだよな、そういうことだよな。育ちがそういう時代なんですよね。ふん、竹市場。楽しかったな、あれ。あそこでは竹市軍団大活躍してましたよね。あのセットもすげえ金かかってたでしょうしね。時代が違いますよね、時代が。あれ一応一般参加者ですよね、多分ね。なんとかジブラルタル海峡とかね。一般の方があそこの橋を渡る。それを、たけし軍団なりのタレント勢が、あのバレーボールアタックマシンみたいな。あれで、偉い勢いで落とすみたいなね。なかなかどぎつい番組ですよね。まあ、笑って子供ながらに見てました。そういうものを見て育つと、こういうことになっちゃうんですかね。じゃあ逆に、今時の、まあそういうね、当たらず触らずのものを見て育った子供たちは、どうなっていくんでしょうか。って思ったけども、今時の子供たちはあれですね、テレビ見ないですよね。実際。うちの子もずーっとね、テレビなんかつけてないです。お休みの日。ずーっと携帯見てます。まあ、携帯見てるというか、ゲームやってるっていうかね。そんなですよね。だから、自分が欲しい情報だけは、すっごい取りに行って、それは自分が欲しい情報だから、頭に入る。だから、オタク気質な子ができるのかもしれないですよね。オタク気質っていうか、マニアックというか、専門的というか、多分そういうことになるんですよね。一般的にふわーっとね、国内で今このニュースだよ、大体の人はね、っていうこととか、そういうものが少なくなってくるのかな。真面目な話しちゃいました。さて。なーん。竹市場。あれ、どこでやってたんですかね。伝説の緑山スタジオなんですかね。これ、ここでやんなきゃいけないのかな、僕は。そう、ここでやんのかな。お疲れ様でーす、黒チューブ様。黒チューブ様、さっきあれなんだよね。いろいろ、LINE で、やりとりしてたんですよね。内緒話、こしょ話をね。まず、黒チューブチャンネル様は、忘れ物をしていった。まあ、どうでもいいんですけどね。そのうちね。そのうち取りに来られるでしょうし、逆にここに置いといてもいいしね。まあ、ここに置いといたところで置いておかなくても別に置いときたかったら、うちで量産しちゃえばいいのか、あれは。そう、クロチューブチャンネルさん、報告があります。私、堂々とパクります。これをやって、ペンつって、ペンって、ペンつって、ペンってなるやつ。それを今、やろうとしております。できんのかな
いや、まあ正直言うと、それをやろうとしてますって堂々と宣言して、なんかね、不格好になっちゃったじゃん。てってれーっていうね。そこ行きたいんですよ、僕は。これどうすんだろう、角角とかさ、最後まで取っとくのかな。ただ一つ言えるのは、アディクション硬い。カッターでね、さっくりサクサクいかないように。サクサクいかないように、頑張ってまいります。でも、いい形のものだったら、あれでしょ？一回全部きれいに外れても、またポコってくっつくんでしょ？ポコってくっついたのを指で弾いて、ポーンと不要部分が落っこちるみたいな。そんな絵が撮れるんでしょ？きっと。そうじゃないのかなと思ってるんだよな。甘くないかな？どうなんでしょう？買ったはなるだけ新しい刃を。OK でございます。はい。ありがとうございます。カッターの刃はこまめに変えましょう。これ大事ですね。角に行くときはカッターを立てて線を入れる。はい。ありがとうございます。これどっかな。これね、多分ね、顔近づけとかってやってるから、ここなんだよね。こういうところで、あ、すげえ難しいんだな、結局。これは、わかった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 。こうして、こうすんのか？これか。あ、こういうのよく見る。YouTube とかで。ピント合わねえじゃん。あ、そして画面も越しじゃ見えない、何も。こういうことやな。あー、なんかボディカット講座やってるみたい。これ刃の先が折れる時もあるので、折れたら即交換。もう折れるようなやつとはさよならしろってことですよね。最中に折れちゃうんだったらもうね、しょうがない。それはそこまででこと、あ、繋がった。なんだ、なんだ、なんだ、どうした、どうした、どうした。どっちだのー。あー、硬い方がミスがなくて、あー、なるほどね。確かに。そっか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 。逆に薄くて、カッターが走っちゃう方が怖いですよね。なんか、こういうとこですよね。こういうとこにスッて打った時にズブズブって入っちゃうんですね。あれ？その方が怖いか。確かにそうですね。あー、走っちゃった。入っちゃった。まあいいでしょう。これも含めて、まあ私らしい。こういうことでしょうよ。大体わかってんだから、買って何回もなぞるんでしょ？抜いてくんでしょ？これで一周ね。でしょ。全然映んないじゃん、これじゃ。広角側に何だろうな。広角レンズ。広角レンズ。降臨。広角レンズ、降臨。広角側。いやー、何気にね、欲しい時にない。では、この中くらいの魚眼レンズ、広角レンズを入れてみます。通過しました。これか。あ、いきなりあれだ。あ、大丈夫。うん、 LED のチラチラは
大丈夫でしょう。よーし。硬いボディは、も、角なんかは、カッターで一周なぞってからもう一回って感じでやれば切り離しやすいです。なるほど、なるほど、なるほど。これね、これね。あ、もうちょっと上向けよう。ここら辺かな。せい。せい。これね、指にカッターを刺してしまうライブとか、どうでしょう？あっと、入ったー。入ってしまいました。はい。入ってますよ。安心してください。入ってますよ。もうこれは、つなげてしまいましょう。はい、つながりました。こんにちはーん。こんにちはんこ。こんにちは、大丈夫？残業？残業？残業バレしない？あ、ない。スーです。大丈夫？オッケー。はい。ワンバンコのワンコさん。こんばんは。ワンコさん、こんばんワンコ。YouTube さん、均等な力でなぞってるつもりなんですが、ところどころ厚みが近くて、たまに変に歯が走っちゃう、指示が足りないかもしれない。まあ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 、ね。これ、難しいっすよね。結局、お菓子のあれでしょ？お菓子の入れ物みたいなもんでしょ？まあ、よく考えましたよね。誰が考えついたんだろう。あれじゃね？お菓子のあの入れ物あんじゃん。あれでボディ作ったらよくね？誰か考えたんでしょ？頭いい人がいたもんですね。あれ使えるじゃん、つって。あ、これ結構だるい。だるいんで逆カメラにします。逆カメラドン。逆カメラドンでこう。もうこれで行くしかない。無理でーす。もう手元を映すみたいな、そんな YouTuber みたいなことできません。あ、メガネがない。全然見えない。全然できないんで、いわゆる手元で何かやりながら雑談ライブみたいな。そんなことをやってみようと思います。ワンさんは調子いいのかな、車。ワンコさん調子いい、車どうですか。え？絶好調。それは何よりでございます。ちょっとこっちもあれだよ。まあうまく使ってくださいませ。なんかね、やっぱりね、YouTube ライブと、ふわっちライブ。まあ、出てる人が違うんですけどね。コメントの内容と頻度と、いろいろ違いますよね。ふわっちライブね、結構面白いと思ったのが、まあ、僕が書いてるんですけど、もうね、なんつうの？好き勝手に書いていいんですよ、なんか、その空気感が。あれかな？アーカイブにどうせ残んないからなのかな？好き勝手に書いていいっていうその文化。文化？いや、そっち目的だからかな？女性が出て、男性がなんか絡んでいく。で、それに対して女性が、構ってあげる。で、構ってあげて嬉しくなる男の人が、アイテム買う、送る、投げ銭、みたいなね。そういう流れ。不思議なもんだなって思いました。ふわっちライブ。
ただ、ふわっちライブね、通知気づくときとね、全く気づかないときあるんですよ。で、気づかなかったけど、やってっかなと思って。今日は何時だろうな、お昼頃突然来たんですよね。でも、ちょっと仕事の話してて、で、15分ぐらい経ったのかな。で、パッと開いたら、そのライブはもう終了しております。ガビーンって、ガビーンって。なっちゃいましたよ。タイミング逃しちゃうんですよね。で、アーカイブが残ってるわけじゃないから、ああ、ちょっと見に行けなかった、みたいな。そう、だからあれやってる人たちってね、どうしてるんですかね。寝てるのかな。もうなんか年中やってるような、まあまあ人数がいるからなのかな。仕事終わりになんかスナックで、そのまま飲んで、何？る、ホステスさんっていうのかな？ホステスのお姉様とかね。なかなかあの罵声感、たまんなかったりしますよね。ちょっと見入っちゃったりしますよね。で、僕は思うのは、今日、何しろ世界一？僕がね、何しろね、この尊敬するぐらい、尊敬するぐらい、ふざけた、ワンコちゃんっていう人がいるんですよ。この人と一緒に、ゆりちゃんライブを見たい。ゆりちゃんライブ？そう。で、ゆりちゃんライブに、ワンコさんのセンスでコメントしたい。すげえふざけて、なんつうの？思わず配信主を笑わせるみたいな、そんなコメントができるんじゃないかと。僕なんかもうやったところでもうアンパンマンのモノマネお願いしますとかもうそんぐらいしか言えないんですよ。し、ワンさんはそれを超えたことが多分できると思う。だからね、この、ライブが終わった後に、誰？ゆりちゃんモータース？ふわっちの、まあまあみんなでふわっちのアプリ入れましょう。そして、無料です。そして、誰だ？誰ちゃんモータース？ゆりちゃんモータース。ゆりちゃんモータース。僕、アンパンマン！ってね。そう、ごめんなさい。急に大きな声出した。情緒不安定みたいな人になっちゃったんですけども。みんなでゆりちゃんモータース見て、バイバイキーン。ほんで、集中砲火しましょう。悪ノリの。で、結構あの子もできる子だから、精一杯ね、答えるんですよ。またそれがね、笑っちゃうんです。笑っちゃうんですよ。で、まあ、アイテムが3つぐらいね、1日なのかな？ 1 日3つぐらいなのかな？なんか、こっちのアイテムが増えるんですよ、多分、あれ。無料アイテム。だから、それをみんなで、ポロポロっと、投下してあげるだけで、なんかね、まあまあ、ポイントになるっぽいんですよ、雰囲気見てると。なので、それを、ちょっと、みんなでしたいなーって。ただ、ピコさんはご夫婦で見れないかなーつって。ね。謎のね、ゆりちゃんモータースみたいなやつの、そんな女のライブ配信を見ている旦那。ちょっと怒られちゃうかもしれないなーって思います。そう。ちょっと黒チューブチャンネルさんはね、一緒に見たから、あの楽しさ多分通じてもらえますよね。ちょっと、どう楽しいか、ちょっとコメントで書いてください。あの感じ。なんだろう、オンラインキャバ嬢なのかな？言っちゃったら。すっげえストレートに言っちゃった。僕完全にそういう、ね、ノリなんで、例えばキャバクラとか行っても、突然何みたいに言われるのが大好きなんですよ。だから、
アンパンマンやってとかね。いや、しんのすけできるんでしょ、うまいんでしょみたいなね。そういうね、えっていうね、言われるようなことを、ポーンと投げ込む。ぶっ込む。ぶっ込むのが大好きなんで、それとほぼ一緒の遊びができるのかな。しかもこっちの好きな時間だけね。で、パッと抜けられるし、ワンさんの具合をちょっと見てみましょうか。せっかくなんでね。はい、ワンさんの具合参ります。ドン。どこだ？これだ。はい、ワンさん回り込んで、はい、ちゃんと振り出した。うん、アウトアウトアウトできて、あー、一回戻しつつの、現れた。あ、ちょっとインに乗り上げましたね。なるほど、なるほど、なるほど、なるほど。ここの振り出しは？かっこいいです。さすがワン様です。もうね、韓国ドラマといえば、ワン様か、ヨン様。ワン様かヨン様よ。ってやって。ワン様。これやってよ、これ。てれれれーんみたいなやつ。てれれれーんで。これは飛んで埼玉。あ、飛んで埼玉やってますね、そういえば。うん。ワンさん一緒に見に行ってくれるんじゃなかった俺と。あ、いいの？夜やってっかな。やべえ、ちょっと待って、ピコさんとクロウさんが、あれだな、会話始まってるから、僕はあんま関係なくなってんな。無駄に、二作戦までから、ね、参考にさせてもらいます。いえいえ、全然無駄ないのに、無駄に失敗して名前無駄にした。いや、結果これなんですよね。結果これなんですよ。アコさん、あの感じ面白いですよ。オンラインだけど話ができて面白い。そうなの、そうなの。そうだし、僕が一発目、ゆりちゃんを、その、いじりに行った時に、ちょうど、リアルでもお会いしたことある、まあ、うちにも来ていただいてる、うさみんさんが、そのオンライン上にいらっしゃって、で、アコさんだーみたいな感じになって、で、一緒に悪乗りしたんですよ。もうそれが楽しくて楽しくて。もう忘れられない。っていうやつですよね。そう、あのゆりちゃんモータースさんは真面目な、そういう、何？動画とか上げてくのもいいのかもしんないけども、いや、ああいうね、切り返しの頭のいい子は、なんて言うんだろう、その瞬発力会話が発揮できる、あの、ふわっちライブ、ふわっちは、すげえ合ってんのかなって思って見てました。すごいんだから、返しの速さ。しかもね、狙ったとこに返してくるんですよね。だから安心して、ちょっとボール球を投げられる。安心してボール球投げられるキャッチャーって本当大事だなぁと思って。そうだ、僕のキャッチャーだな。そう。で、あんまり慣れすぎて、ボール球ばっか投げてると、そのキャッチャーが、アイスをつかしてくる。もう、あ、お前だるいよ、ってなる。ありがちー。めっちゃありがちですね、そう、あのレスポンスいいんです。振る側の安心感。そう、投げる側の安心感、振る側の安心感、あれは大事だな。接客業とかやってたのかな、かっこ夜の。
まあ今時の女の子だからちょいちょいはいろんなことやってるだろうしな。いやでも結構真面目な世界にいたか。いや真面目な世界にいても俺知ってるもんね。そうだよ。新横浜で、ね、の、あの、マジなアイススケートリンクで、マジでフィギュアやってた子。で、僕が知り合った頃は、あれです。プーさん投げれてくれる、プーさん投げられる男の子いるじゃないですか。氷の上で踊りを踊ると、お客さんがプーさんを投げるっていう、あの王子様ですよ。あの王子様が滑った後の、プーさん回収係。俺、プーさん回収係。まあ、要はあれはスケートできる子じゃないですか。フィギュアを超一流の一線をちょっと退いたような子がやってるんですね。で、その子と僕は知り合ったことがあります。知り合っただけです。知り合っただけです。以上、何も。その先はないかな、うん、まあその子も愉快な子でした。真面目になんかやってた子っていうのはやっぱ引き出しというかなんかいろいろ話を聞いてても面白いしね、なんか一点でもその尊敬できる点があるとね。まあ、ちなみに僕はアイススケートが全くできないんですよ。足首がヨレヨレするんです。こうやって履いて、こうかこうなるのかヨレ、ヨレってなるの。こうやって。ここをギュッと立てないの。だからまず立てない。リンク上に立てない。立たない。だからむしろ立たない。立たないってことなんですね。ちょっとこれなかなか難しいことチャレンジしちゃったな。後悔してる。僕今までこういうボディカットって近くまで何ハサミで攻め込んでそれから細かいとこ切ってたんですよね。だから、あ、そう。で、できればワンチャン、カッターなしでいけるとか、もうカッターなしで切ったんですよ。曲線バサミ使いだったんですよ。曲線バサミ使いだったんだけど、ちょっとね、黒部チューブさんがね、まあ、黒部チューブさんって言っちゃってるわ。黒チューブさんか。プロチューブさんのあの動画を見せられたもので、ちょっと一回やってみようってなっちゃうんですよ。やってみてもう二度とやんないって。まあまあまあ、やった分にはいいでしょうと。ね。で、その動画の出来栄えがすごい良くて、うわ、超楽しい、映えるってなった日には、また頑張ることでしょう。あこ頑張ることでしょうってことですね。カッターが。まあでもカッター好きなはずなんだよな。すごいカッターの仕事してたんで。でも、ああ、こんな力入れるカッターはないか。黒部さん。もういいんです。黒部でいいです。みたいな感じですね。はい。失礼しました。黒部さんと同じ動画を作る。俺は作る。みんな知ってんのかな黒部チャンネルの。あ、黒部、あれだな。あれインスタだったんかなあれは。黒チャンネルさんが作った動画。
黒部チャンネル？どこの？わ、私たちの知ってる黒部さんの？え？私たちが知ってる黒部さんじゃない黒部さんの話。わかんない。どこの黒部さんの話してんの？ワンさんは。この黒部さん何人いるんだ？わかんない。黒部さんなんだっけな。もう全然動画止めてるのに減らないんだよねって言ってた。あ？成功者の成功者の成功者。ちなみにね、これね、マイクで拾ってるからほぼワンさんの声入ってないの。すっげえ悪口言ってた。ああ、黒部さんのあれだ。インスタのあれだ。あ、そっか。1分にはまとめるって言ってたから、インスタストーリーズなんだろうな、多分。ストーリーズ？ストーリー？これ毎回悩むんだよな。1本あげたらストーリー？ 2本目からはストーリーズ？ストーリーズ？どっち？あと、ちなみに、黒部チャンネルさんお伺いします。こうなってしまったらアウトなの？こうなってしまったら。こうなってしまったらアウトなの？ストーリーだそうです。答えはストーリー。でもネット上であれだよ、多分見るとストーリーズっていう言葉もあるんだよ。まあいいんだけど、一般的に人は何て呼んでるかってことですよね。それがストーリーってことです。で、昔懐かしい、まあスケボー系の横乗り系のショップはストーミーね。松田聖子はホーミーね、ホーミーなななな、夜はベッドで、ん？ホーミー、嵐の夜はベッドで抱いて、あ、なるほどね。嵐の夜はベッドで抱いていたね。なるほどね。そういうことね。嵐でも構わずに行きましょう。嵐、ホーリーンってことですね。さて。ボディカット、自分は細かいところが嫌いだな。自分のカッターの方が力が出やすい。なるほどね。まあ、ハサミも、ハサミって逃げるじゃないですか、右か左に。だから、その癖次第でなんとかなるとは思ってるんですけど、何しろなんだろうな、僕はハサミでスタートしちゃったからハサミっていう感じなんですかね。まあそこら辺があれか、プロくなれないところか。こんばんは。はい。ボディを切るっていうライブをしてます。そうなんです。ちょっとですね、これは先週か ?RCDC で、ボディのジャンク、B 級か。B 級って何だっけ？こっちが B 級、こっちがジャンク。わかんないですよ、実際は。だからもしかして、なんかちょっとゴミが入ってるとかなんかあるのかもしれないです。けども、別にっていうレベルだと思います。だ超本職の人がやるときには、ダメじゃんっていうのかもしれないです。ただまあ、並べるわけからですよね。そう。
ああ、さて、曲線ハサミ持ってないのか、そういうことか。僕ね、曲線ハサミってなんかね、昔からなんか持ってるんですよ。なんだろう。何するんだろう。何するかわかんないけど、曲線ハサミってね、大好きなんですよね。まあそういうことです。まあ好きな道具、嫌いな道具あったりするんじゃないですか。ね。固め、固口が好きな人もいれば、コンビが好きな人もいますよね。ね、モンキーしか持ってない人もいるかもしれないけど。当たりです、当たり。千円札で買ってくださいよ。え？千円札で。いや、千円札でよかった。で、15枚か。150円 ?150 円。いや、次もう一回いたらあれ、80枚くらい出るかあのね、昨日かお釣りで、あの、お釣りのあれが開かなくなった人がいるみたい。薄くこうやって取って、こうやってなった人がいるみたい。当たりです。当たりです。大当たりです、むしろ。もうラッキーです。はい、ただいま EDP の自販機に100円玉が不足しております。逆に10円玉がいっぱい入ってるらしく、今のお客様は、お釣り150円分の、いくらかな？いくら分かの15枚、150円分が10円で出てきたそうです。15枚も出てきちゃった。いっぱい出ちゃったね、つって。いっぱい出しちゃったね、つって。あれ？そっか、デザインナイフ使いはな、憧れるよな。デザインナイフっていうのはデザインカッターじゃないんだな。あ、そういうとこはプロいいんだよな。こんにちはーす。そういうことなんですよ。おし、デザインナイフ。これデザインナイフになるのかな？ 100 均で売っててもデザインナイフでいいんですか？これ。どうなんですか？ 100 均はデザインカッターかな？ 100 均クラスじゃ。偉そうに言えない。あー、取れちゃった、取れちゃった、取れちゃった。大変だ。ちょっと待って、これ、取れちゃったらどうすんだろう。これ、はめるでしょ？グッと、はまんない。さあ、ググッと、グッと、グッと。はまった手でいけばいいのかな？はまった手で、ほら、こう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 。おお、はまってる手じゃん、これ。ハマってる手からのライブ中でーす。ライブ中です。ほら、あ、これで引っかかってくれればいいんだけどな。ほら、これで。せーの。パン。パン。ダーン。ほら。できた。これがやりたかったんですよ。これがやりたかったんだけど、これでやってんのかな？これ嘘かな？これは嘘だよって怒られるのかな？え、タハラッパさんも。おー、すごいすごいすごい。あ、ちょっと気づかなかった。ピコさん、あれ？待って、ちょっと待って。ピコさんからの、いやいや、全然別に、アコさん、あの感じは面白いですよ。オンラインでそう、話が面白いんです。そう。で、ヨッピーさんが現れた RCDC30 の会場、こちらです。はい、RCDC、オールジャパン、イードリフト、チャンピオンシップ、セントリア、エアポート、セントレアホール、is here です。ですって言ったら、あの、あれだな、死ぬみたいな、死ねみたいになっちゃうな。はい、ヨッピーさんありがとうございます。すいません。僕レスポンス悪かった。
ああ、レスポンス、そう、黒部でいいです。あの動画1分の、そう、1分作るのに、ボディ作成2週間、動画編集1時間かかって、インスタのストーリーズで上げております。黒さんね。で、カッター入れすぎ、あ、怒られた。カッター入れすぎちゃったな。で、田原っぱさんが現れた。すげえよー。ボディカット、細かいところは切れ味のいい、カッターナイフ使ってます。個人的に感覚としてはカッターの方が力ある。あ、そっか。あ、さっき個人的な感覚はって言ってたのは、ピコさんだと思って読んでたら、タハラッパさんだった。ありがとうございます。タハラッパさんもありがとうございます。そして、クロちゃんが、曲線バサミ持ってない。曲線バサミ持ってないからの、大魔王さんも自分も曲線バサミ、あ、そうなんだ。みんな、あ、みんなデザインナイフ。でも、タハラッパさんは、僕のことも一応フォローしてくれてる。曲線バサミ、めちゃめちゃ使えますよ。というわけで、背景の、フロントの部分。はい、カッターで切ったので、一気に落とします。せーの、ポン。これよ。これやりたかったの。はい、できました。ただいまですね、51分かかりました。そして、やや手直しが必要なところは数箇所、もうすでに見えております。が、これが残った。これが何よりでしょう。これが残したかった。そういうことなんです。いやー、よかったよかった、背景で。そして、あとはね、こっちで、どうしよう、カッターで、厳しいな。厳しかった。厳しかった。カッター、厳しかった。そして、この、スープのこの前の部分。前の部分、すっげえ難しいんですよね。ああ、全然見えない、これ。ボンネットフード。ボンネットフードのこの先端、ここの部分。がね、すげえ難しいんですよね。これ、カッターで裏から線入れて、メリメリ折りか。メリメリ折りでやったんだよな、確か。大昔。まあこれは追ってやりましょう。一旦、背景度、できました。ああ、違う違う違う、切り出しました。ということですね。はい。ヨッピーさん、あ、大丈夫でーす。ヨッピーさん、そういうとこよ。そういうところ。大好き。結局、ヨッピーさん、そういうの大好き。大好きやで。ヨッピーさん、今度、もうそういう絡みすんだったら、堂々と俺、お腹握りに行こう。お腹サッサッしに行こう、ね。もういいよってことですもんね。そういうこと言うんだったら。ヨッピータン、そう、ヨッピータンね。そして、この灰皿の危なさ。カッターの刃が、このいるね。キラーン、キラーンって。危ない、危ない灰皿です。なんだよー。ちょっと、コメント、チャット欄で楽しんじゃってんじゃんよ。黒部さんとヨッピーさん。ヨッピーさん、俺もやで。あ、俺もやでや。僕がもらったら、大チュキー。チュキだからー。ヨッピーのお腹気持ちいい。あ、そういうことですよ。そういうことですよ。絶対気持ちいいんだから。俺知ってんだから。いや、正直言うと何回か触らせてもらったことあります。ということで、久しぶりに。はい、外カメラドン。直木高木さんが走ってたのかな、今。直木高木さんかな。先頭直木かな。先頭直樹もあります。ワンさん直樹。で、その後に厚さん高木。で、その後にピンク、白ピンスープラ。で、アドバン系の、これなんだろう、アドバン系の。アドバン系のね、多分ランエボかな。あなたのことが、あなたのことが、これでしょ？あなたのことがチュキだからでしょ？ね、
懐かしいネタですよね、それ。なんか、イッキコールとかすごいなってましたよね。なんだっけ、あの、ドンファン。ドンファンじゃん、ドンファン。なんだっけ、チャンドンゴンか。あなたじゃなくて、チャンドンゴン。あなたのことがチキだからってやってましたよね。そして飲む。飲む。そろそろ有料化事業、そう。お腹一回触ったら50円みたいなね。儲かりますよ、多分。歌舞伎町でとかで立ってください。殴られ屋の横に。触られ屋。触られ屋ヨッピーさん。なんか、ドキュメンタリーに、追っかけられちゃったりしてね。ドキュメンタリーでもあれですよ。日曜の、お昼3、4時からやってるやつ。生きてゆく、生きてゆく、みたいなやつ。なんだっけな？ザ・ノンフィクション。ザ・ノンフィクション。今日も、歌舞伎町で、お腹を触られ、50円を得る。そして、それが500円になった時点で、吉野家へ行く、ヨッピーさん、つってね。ってわけで、今日は、ちょっと、ボディを切ってみましょう、ライブ。もう、ただボディを切るだけで、1時間、1時間のライブやらせていただきました。ありがとうございました。ペコリ。横から見るとこんな感じです。ペコリ。前から見るとペコリ。これはハイケイドスープラですね。CG で作られた車。うん、これと、こっちにあるのが、あれよ。これ。リアルのスープラ。だから1センチぐらい短いやつ。1センチぐらい短いスープラで、何？なんか合体して、かっけえのができるんじゃないかと。ということを企んでおります。八千代の京祖様もびっくり。はい、それなんです。ノンフィクションです。ノンフィクション。ね、8チャンネルのやつ。あれたまに見るとね、がっかりするんですよね。でも見ちゃう。北海道のホームレスの人のやつわかります？確かね、親のとこ戻れれば戻れるんですよ、確か。けど戻らない男みたいなね。なんかそういうノンフィクションのやつ、ね、たまーに見たくなるかなー。あとあれ、これからの時期は、大間のマグロのおじいちゃんかな？大間のマグロの。ね。あれも気になります。あれ大好きなんですよ。取った時の慌てっぷり。あれか。獲物がかかった時の慌てっぷりが大好きなんですよね。多分ね、TBS でやってる大間がそれで、4か8？日テレかフジテレビでやってる大間のマグロは、その仲間たちの方の、そのおじいちゃんの方のやつは、なんかね、一日中ね、こたつに入って、座椅子で壁にね、ベトーンとしてね、やってらんねえよ、みたいな感じで、いるんですよ。で、大体の人は二人組とか三人組で、二人組なのかな、あれ。船に乗ってるんだけども、あのおじいちゃんだけ一人なんだよね、大体。だから、かかって、なんか電気ショックやつって、電気ショック投げ込んで、自分でビーンって、で、巻き上げるリールをどうたらこうたらして、このビールが絡まったリールがね、絡まったみたいな一人でやってるんですよ。それをね、ずーっと撮ってるカメラマン。俺、このカメラマンが見たい。っていうことです。カメラマン、ほんと笑っちゃうんだろうなぁと思って。おじいちゃん頑張ってっつって。撮ってるよ撮れてるよつって。どうする手伝うどうするつって。いや、手出すなとか言うんじゃないかなと思って。お前はカメラなんだろカメラやってろつって。そういう、結構昔語り的なかっこいいじいちゃんなんじゃないかなと思って、
見ております。ノンフィクション、ノンフィクションじゃない、大間のマグロの男たちかなの、あのノンフィクション、ドキュメンタリーでした。そう、ヨッピーさん、じゃあ今度日曜あれどっかで見ましょう、一緒にカップルツイン、満期に行って、で、テレビ見ましょう。テレビ。ノンフィクション。やります、やります、やります、全然。だって、ヨッピーさん出たら絶対リキさん見てくれっから。あと、教祖様も絶対見てくれっから、安定のあれですよ、コンテンツですよ。ヨッピーカメラ。ねえ、何ヶ月か追っかけた後に、ヨッピーさんの、実は、普段の仕事姿。これちょっと、ね、こそこそっと伺ってますが、なるほど、へぇー、そういう仕事なさってるんですね、って、うん、思いますよ。そうなんですよ。教祖様とリキさん見てくれるし、まあ、八千代の面々は大体見てくれるんでしょうね。結構 DT さんとかも見てくれるんじゃないかな。だから、ヨッピーさんは追います。今日、歌舞伎立つよって言ったら追います。大久保の女の子とか追うよりも、ヨッピーさんを追います。トー横もね。トー横も追わずにヨッピーさんを追う。だって、東横追ってる人も、大久保の、新大久保、大久保公園、大久保公園を追ってる人もいっぱいいるじゃないですか。ヨッピーさん追ってる人いないもん。というわけで、ぜひ、大久保、歌舞伎に立つ日は、どこに立つんだろう。ね、ヨッピーさん、ちなみに申しますと、歌舞伎町に、駒劇前とかね、そういうのなくなってるからね。知ってます？駒劇ってなくなってくから、もうゴジラになんかね、壊されちゃった。で、ゴジラが新しいビル建てて、ゴジラがよじ登ってるから。来た、ゴジラ？あれ？キングコング？あれ？ちゃんと見てないわ。わかんない。ゴジラだよ。ゴジラ。そうです。駒劇はないですからね。駒前広場もないですから。そう。そういうことです。なので、立つ場所決めてください。花園神社にします。ってことで、完全に手持ち豚さんになっちゃったんで、ウィッ、ウィッ。なっちゃったんで、チャットも、ヨッピーさんがちょこっとくれるだけになっちゃった。ゴジラでいいんですね。そう。ゴジラ。そう。キングギドラかもしれない。というわけで、今日はワンさんに、ライブ締めていただきます。はい。ワンさん、ここ、バッテンで締めます。あ、こっち来て。そう。マイクここに、はい。はい、どうぞ。こんばんは。なんだよ。閉めるんですよね。そうだよ、閉めだよ。あ、始めてもいいよ、ここから。EDP でありましょう。いいよ。はい。あ、もう13人が見てる。そうだよ。ありがとうございます。ありがとうございます。そう。ありがとうございます。そうなるよね、本当にありがとうございます。そう。というわけで、本日は、はい、何時までワンさんはいらっしゃいますか？そうですね。シンデレラタイムまでですね。12時。シンデレラ1ということで、はい。はい、ちゃんと13名の方にちゃんとご挨拶して、本日も、はい、今日もラジコン楽しみましょう。はい。さようなら。こんなライブにお付き合いいただき、ありがとうございました。また、次の動画で。アコちゃんモータースでした。アコちゃんモータースでした。違うよ、ワンちゃんモータースだろうとしたら。アコちゃんモータースでした。グラグラでした。それ止め。左手でしょ、左手。左手で、はい。アコちゃんモータースでした。左手で、
パンチャーモーターパンチャーモーターでした。ではそのまま止めたって、やりて。